どうも人造人間です。たまに自分にご褒美というか、今日一日頑張ったから、好きなもの食べて好きなもの飲んで、たくさんお酒も飲んでいいですよっていう日を作ってるんですけども、今日はその日でした。いろいろこう、なんだろうな、体力的にとか気持ち的にとか、ちょっと怪しいなって思った時にそういう日を設けてます。で、そんな中ね、さっきたまたま YouTube で、僕の話の9割 YouTube で申し訳ないんだけども、たまたま YouTube で、とあるニュースを見て、元気が出ました。そのニュースというのは、90歳のおばあちゃんが、マクドナルドのクルーとして、現役最高齢の記録を更新し続けているというニュースでした。そのおばあちゃんはすごく元気があって、インタビュアーに質問されたんですよね。長く働ける秘訣は何ですかって。そしたらそのおばあちゃん、くったくなくパッと答えたんです。人への感謝の気持ちですって言ったんですよ。本当にその、仕事だけじゃなくね、自分と関わる全ての人に対してのその感謝とか、そういうのが一番大事なのかなというふうに、年を取れば取るほどね、そう感じます。感謝できる人できない人って大きく2つに分かれると思うんだけども、感謝できる人の方が、人にね、感謝できる人の方が豊かな暮らしが送れるんじゃないかなというふうにね、年を取れば取るほどね、そう感じる今日この頃。お酒を3杯飲むとさすがになんとなくバッドモードになりますね。最近中森明菜さんについて語る動画、多くの人に見ていただいて、嬉しい気持ちです。引き続き、僕が一番最初に好きになったアーティスト中森明菜さんの動画の視聴、感想、レビュー、来週、再来週、その次の週とあと3回続きますので、もしよろしければ楽しんでいただければ嬉しいなと思っておりますので、引き続きよろしくお願いいたします。バイバイ。またね。